はい、皆さんこんにちは、マネルグルージです。では今回は提督の決断する日本軍プレイ続きをやっていきたいと思います。まあ、前回はですね、苦労に苦労を重ねて、ようやくミッドウェイ攻略に成功しています。まあ、ただこのミッドウェイ攻略に際してはですね、まあ、残念ながら第4艦隊南雲さんの艦隊の機関空母赤城が撃沈されてしまったので、まあ、空母一隻の喪失と引き換えにですね、このミッドウェイ基地を攻略したという状況になります。で、早速なんですけども、このミッドウェイ、防衛をしながらですね、次の作戦としてハワイ、それとすでに作戦実行中であるポートモレスビーの攻略、これをね今回やっていきたいと思います。で、まず各艦隊の動きなんですが、ちょっと噛み噛みですね今日は、各艦隊の動きなんですけども、傷ついた赤城がいた南雲さんの艦隊第4艦隊、それに第6、第7、両艦隊はですね、一度呉、日本に戻して再編成を行います。で、第1艦隊武蔵はじめ戦艦部隊は一度ミッドウェイに寄港、さらに第9艦隊に乗っている陸戦隊も一度ミッドウェイに下ろして、ミッドウェイは2個の陸戦隊で守るという形にしたいと思います。で、あと第11艦隊はですね、ハワイ方面に少し進出して索敵を行います。各潜水艦もすでにハワイ沖に進出する命令を出しています。で、ミッドウェイが取れたことによってですね、アッツ方面、ここの攻略も行っていこうと思ってまして、第13、第14両艦隊でアッツ島の攻略を行っていきます。すでに第13艦隊と第14艦隊にはアッツ島攻略の命令、特に第14艦隊はですね、空母巡洋入ってますので、この空母でアッツ島の空襲を行っていきます。で、さらにポートモレスビー方面なんですが、ここの攻略に関してはですね、前回ラバウルの基地航空隊の増強を行いました。さらに第15艦隊井上さんのところの陸戦隊第11、第12、この2個の陸戦隊を上枠に下ろして、上枠から陸路でポートモレスビーを狙っていくという算段です。ではこれで続き始めていきましょう。ではまず第11艦隊ですね、これ索敵を行っておきます。万が一敵の艦隊が現れるなんていうことになると、一気に艦隊を呼び戻さなきゃいけなくなりますので、しっかり索敵を行います。ハワイからね、アメリカ軍の艦隊が出ているという報告が出てますので、まあ、必ずアメリカ軍の艦隊が現れるという前提に基づいてですね、索敵はしっかり行っておきます。はい、で、あとはですね、ミッドウェイに今寄港しているのが第1、第2、第3と3つの艦隊入ってまして、ドックが、湾口施設が埋まっている状態ですので、第1、第2、第3艦隊の方は補給をしてですね、一度出港しておきたいと思います。他ね、どうもカミカミですね。で、第8艦隊なんですけども、この第8艦隊はですね、陸戦隊積んでますので、これ一度ミッドウェイに進出してハワイ攻略のための陸戦隊として、動かしていきたいと思います。まあ、陸戦隊の数がね足りないので、ここは陸戦隊を前線へと運ぶ役割も担ってもらいます。ではポートモレスビーの方に目を向けていきましょう。ちなみに第16艦隊もですね、一度日本に戻して、まあ、戦力を増強の上で南シナ海方面に睨みを聞かせてもらおうかなと思ってます。今マニラに入ってますね、この第16艦隊、巡洋艦が4という艦隊ですが、これはこの後日本に一度戻します。で、続いてポートモレスビーですね。そして航空基地からも攻撃命令を出しましょう。ラバウルから航空隊全部爆装に変えてます。まあ、前回はですね、一部ら雷装、つまり魚雷を積んだ状態で基地攻撃に向かってしまってうまく機能しなかったので、今回はですね、ここに全ての装備を爆弾に換装して、出撃してもらいたいと思います。まあ、索敵も一応やっておきましょう。まあ、敵の艦隊はいない前提ですけどね。ではこれで全機発進していきます。
同じくですね、ウェバックからも全部爆弾に装備を変えてありますので出撃していきます。本当にハワイから出た敵の艦隊がどこに向かってるのかがむちゃくちゃ気になるんですけど、発見できてないんですよね。はい、ではこれで時間を進めていきます。戦闘画面ですね。まずはウェバックの基地航空隊、ポートモレスビー上空に到達、攻撃を行ってもらいます。損失が15。いや、ここでもアメリカ軍4師団、イギリス軍1師団、合計4師団入ってるんでなかなか落とせないよな。ラバウルからの航空隊は合計160機、損害も出ますが、ここは確実に1段1段削っていきましょう。まあ、増援されないことが大事ですからね。せっかく1段潰して3段に減らしたのに、増援が来てまた4段に戻されるっていうのでは、全然攻略が進まないので、まあ、そうならないようにだけ気をつけていきたいと思います。大陸方面では陸軍が苦戦してるのでね、まあ、海軍が一刻も早く快進撃をね続けていく必要があるかなと思います。ではアッツ島に対して巡洋からの攻撃隊です。アッツには敵の陸戦隊はいないな。これだとすぐに上陸して制圧できそうですね。となるとやっぱりポートモレスビーだな。ポートモレスビーに先行している陸軍の師団がだいぶ削られてしまってるようなんで、まあ、海軍の陸戦隊もね、早く増援に向かいましょう。はい、ではですね、第1、第2、第3、これ今ミッドウェーに入ってる艦隊なんですけども、補給を行いました。なのでこの後一度ミッドウェーから出てですね、その後ハワイ攻略のための準備に入っていきたいと思います。第11艦隊はもう少し先行しましょう。で、ハワイ、ミッドウェイ、この間にアメリカ軍が展開してないかどうかをね、確認しておきたいと思います。では、マニラに入っている、この第16艦隊ですね。これを日本に戻していきます。第11、第12両部隊を下船、ウェバックの基地に下ろしましたので、陸戦隊これをポートモレスビー攻略のために進軍させていきます。ここを空にしていいのかどうかっていうのはちょっと疑問はありますけどね。ポートモレスビーを早期に落として、で、しかるのちに上は国また部隊を戻しましょう。今はアメリカ軍、イギリス軍が4つの師団、4個師団でポートモレスビー守ってるので、こちらの攻撃も4師団投入します。これでね、勝負に出ましょう。ではポートモレスビーの、ね、攻略続きを見ていきましょう。まず陸戦隊はポートモレスビーに陸路、ウェバックから向かってますので、これを支援する形でラバウルとウェバックの航空隊、これで航空攻撃を加えていきます。ポートモレスビーさえ取れれば、あとはガダルカナル、ここも取って完全にね、アメリカとオーストラリアと分断ができますからね。いわゆる米豪遮断作戦、
これの完遂というところを目指していきましょう。で、あとはですね、今井上さんの艦隊第15艦隊が上枠にいるんですけども、これはこのままステイしましょう。今まだポートモレスビーの、ね、基地攻撃に突っ込んでいくには少し、まあ、戦力的に怖い部分がある、まあ、つまり敵の戦力もまだ十分なので、井上さんの第15艦隊が、ね、壊滅するという事態は避けたいというふうに思っています。では第11艦隊索敵していきましょう。まだ来るなよ。大丈夫そうですね。はい、ではこれで戦闘に入っていきます。まずは基地航空隊による航空攻撃。損害大きいよな。攻撃費喪失が18。ただこれで第4師団は壊滅させましたね。あと3師団相手にこちらが4師団でね、攻撃を仕掛ければ、あるいは勝ち目が出てくるかなと思いますんでね。これ陸軍の第20師団が壊滅するな。もう間に合いそうにないな。海軍の陸戦隊がポートモレスビーに到着する前に陸軍の第20師団がポートモレスビーで玉砕する構えなっちゃってますね。はい、では移動命令フェーズに戻ってきました。今回はですね、まずは艦隊第1、第2、第3艦隊ですね、これを出航させて、代わりに第5艦隊を、ね、補給させます。第11艦隊も一度ミッドウェー基地に入れて補給させましょう。まあ、代わる代わるで哨戒活動を行うという趣旨ですね。はい、ではですね、今第8陸戦隊、これがマダンまで来てますので、この後南下してポートモレスビーに入ってもらいます。同じく第11、第12両陸戦隊も下船してありますので、この後ポートモレスビーに向かってもらいます。これで時間を進めていきましょう。戦闘命令フェーズは航空隊がね少し消耗してますが、このままポートモレスビーの敵戦力を削り取っていきましょう。上枠からも同じように基地航空隊による航空攻撃、これを行っていきます。4ついた敵の師団は3つに減らしましたからね。このままじりじりと削っていきます。で、ミッドウェー方面なんですが、アメリカ軍の艦隊の動きが全くつかめてないので、まあ、索敵をね繰り返しておきます。敵の艦隊がいないようであれば、まあ一旦はね一安心と。はい、ではこれで戦闘命令フェーズに移りましょう。ポートモレスビーの攻略戦、上枠の基地航空隊、続いてラバウルの基地航空隊。損害攻撃費27、喪失か、痛いな。次のターンは一度攻撃の手を緩めて航空機の補充が必要そうですね。まあ、じわじわと敵を削っている一方で、こちらもじわじわと戦力を失っていると
という状況ですからね。まあ、思い切って戦艦部隊を投入して艦砲射撃で敵の陸戦隊を壊滅させるという手もあるんですけどね、どうしてもやっぱり敵の航空兵力がね怖いですよね。これで厚島は攻略ができそうですね。はい、厚島攻略です。まあ、ここは戦略的な意味はあまりないので、おっとちょっと待って、御堂駅地に敵艦隊接近。ん？敵艦隊？どういうことだ。14艦5、駆逐艦3、敵の第10艦隊。こんなものがいつの間に。いや、近くに確実にいるぞ。敵の艦隊を発見できていない。しかもミッドウェイにまだ航空機部隊を進出させていない状態でミッドウェイの防衛戦が始まってしまうんだな。これは幸いにも飛龍蒼龍の両空母が健在、かつミッドウェイ基地にまだ入っていないので、これで迎え撃ちましょう。でヤマト、これもね砲撃で敵の艦隊を沈めていくということから、仮に展開しているのは一個艦隊であればなんとかなるかな。ただいなかったよね、敵の艦隊なんて。策敵が甘かったのか。砲撃できるところまで来てるということは相当近くにいますよね。いや危険だな。ヤマトを一度ミドウェイの基地の近くにもう一度動かしましょう。でどっから敵が迫ってきていても、ヤマトの手法で敵を撃つ。で今回第5艦隊空母飛龍蒼龍を一度ミドウェイに入れたかったんですけどね、それがちょっと叶わなかったですね。なので一度ですね、厚島方面に展開していた艦隊、陸戦隊、これをミッドウェー方面に移動させていきましょう。で、このアッツに入っている第29師団、これ、陸軍の師団なんで、まあ、これはもうほっときます。で、我々は、第13、第14の艦隊を一度、ミッドウェーに移しましょう。ハワイ攻略のための戦力として、使っていきたいと思います。まあ、軽空母クラスの巡洋なんで、戦力的にはね、大幅アップというわけにはいかないんですけど、まあ、今ご覧いただいている通り、アメリカ軍が動き出しているので、まあ、戦力はちょっとでも多い方がいい。まあ、そういう観点から、ミッドウェー方面に転進。まあ、ここで補給も受けてもらいます。そしてフィリピンですね。第16艦隊。で、こちらの艦隊は、このまま、日本に一度戻します。いや、フィリピンもね、ちょっと夜の街が、治安は悪いものの、かなり面白いって聞いてるんで行ってみたいんですけどね。ちょっとなかなか、非常事態宣言がコロナウイルスから解除されたとはいえ、ちょっとまだ海外旅行できる雰囲気でもないですからね。では、続いて、肝心のポートモレスビー方面確認します。第11陸戦隊がここまで来てるね。ここには第8陸戦隊。まあ、徐々に来てますね。はい。では、これで時間を進めていきます。第13艦隊が、第14艦隊もか。一度そしたら、アッツで補給させてから移動ですね。
こは判断少し誤ったかな。一旦は無駄にしてしまいました。さあここだ。まずは索敵が雨のため索敵ができないの。敵艦隊発見。空母1、戦艦3。マジか、痛すぎる、痛すぎるわこれ。攻撃できる距離にもいない。ここで敵の艦隊が現れてしまいましたね。この感じだと本当に敵はミッドウェー海戦が行われた6月7とかでしたよね。ミッドウェー海戦が行われた、それに合わせて本当に進出してきてる感じですね。ここの敵の第11艦隊かな、ここにいる空母を確実にまずは仕留める。それと索敵を繰り返す。第8艦隊で続いて索敵しましょう。な、雨か。となるとここも雨だよな。航空攻撃できないよね。いやタイミング悪すぎるな。索敵がもうできない。撃たれるだけか。第11艦隊から敵のね、第11艦隊から撃たれるだけですね。いやこれかなりピンチだわ。でラバールとウェバクの方は今回もう一度航空攻撃を加えて次のターンで補給しましょう。ちょっと待ってね、今航空隊壊滅する？いや大丈夫だね、意識の立候が残ってるね。これで空撃を加える。もうとんでもない消耗戦に入ってきてるな。上枠の方ももう一度出撃して後に航空隊の補充を行います。気になるのが敵の第11艦隊だね。飛竜総竜がやられるなんてことになると目も当てられない。ポチッとやり直したくなる、そんな感じになっちゃいますからね。味方の損害、戦闘機6、攻撃機12、相当の数の航空機を消耗したな。ポートモレスビーの方は陸軍海軍共同作戦のもと、陸軍の師団、海軍の陸戦隊が今向かっています。ここよ、ミッドウェー基地に敵艦隊接近。この艦隊がわからないんだよな、どこにいるのか。ナワールにも敵艦隊が接近？いや厳しいな。巡洋艦4、駆逐艦1。ナワールには陸戦隊が1しか入っていないのでちょっと厳しい戦いになるな。いやまさにアメリカ軍の反攻作戦がね始まったという感じがしますね。まあ、今反撃を受けてミッドウェーでもラバールでも窮地に立たされているので少しここはじっくり構えてですね迎撃を行っていけるようにしましょう。まずは雨が降ってるところに部隊を置いておいてもしょうがないので、今回雨が降ってるところはないね。敵の第11艦隊、これに肉薄する。まずはね
敵の動きがわからないんでね、なんとも言えないですけどね。雨が降ってないところに移動しないと話にならないので、今は雨降ってないよね。雨が降ってるところに味方の部隊はいない。雨が降ってるかどうかというのは画面の右側、四角い9つのマスが出ていると思いますけど、ここに曇り晴れ雨のマークが出てますね。ミッドウェイの周りは晴れです。では続いてピンチに陥ってますけども、このラバウルなんですが、航空隊の補助を行います。だいぶすり減ってますので、完全に回復させる。で、味方の陸戦隊はブナ、ここに第8、第20の陸戦隊入ってますね。ラエにも第11陸戦隊、OK だ。これで少し様子を見ましょう。で、問題はラバウルに接近している敵の艦隊の位置がわからないということですね。後手に回ってるな。はい、ではね、時間を進めて戦闘命令フェーズに移ります。空母に駆逐艦後ギルバートか。これはどこに向かってるんだろうな。これ絶対にエンタープライズとホーネットですよね。まさかここに現れるとは思わなかったな。次のターンで一度ギルバートの直縁をやめて第一艦隊を叩きますか。とはいえだ、ラバウルが危ないよな。敵は絶対にこれラバウル攻略しにかかってるよね。味方は第12艦隊のみ。巡洋艦1、駆逐艦6、これでは話にならないな。一度これラバウルに入れましょう。とりあえず第12艦隊の行き先はラバウルに変更。で、ミッドウェー方面では敵の空母は1だったので、おそらくヨークタウンだと思うんですけど、このヨークタウンですね、これを潰しておきます。あと潜水艦がもう物資がないよって言っているので寄港させます。まあ、ミッドウェーあたり一度入れましょう。そして肝心のここよ。まずは索敵、敵の第4艦隊発見。いや、第3艦隊がいるはずなんだよ。うん、第11艦隊が敵の空母がいたんでね、あの空母は仕留めたいよな。まずは索敵を行います。この空母よ、むっちゃ近くにいるな。むちゃくちゃ近くにいるじゃないか。これは沈めるぞ。確実性を持って仕留めていきましょう。ミッドウェーの奪還に来たのは間違いないですからね、この団体は。一方で2空母動いているのは間違いなくラバウル攻略にているのも間違いないので、あっちはあっちでね、すごく気になるんですよね。では飛竜総理はこれ空撃に出しましょう。さあ飛竜総理から敵の
空母に向けて攻撃発艦してます。んこれは仕留めやすいんじゃないか。まあ、味方も少し数が少ないな。これは個別に目標を全部出して確実に空母を仕留める。左舷から入っていく。仕留めてくれ。魚雷で撃沈したい。緊張の瞬間ですね。この艦隊は空母もいれば戦艦もいる。かなり重たい艦隊ですからね。琉球の艦爆もワスプ、すべて左舷から入っていく。まずはこの空母を仕留める。爆弾3発命中。仕留めきれていない。この艦爆で仕留めるしかないな。もう空母を仕留めたい。これは艦爆ですね。どうだ、仕留めてくれ。2発命中、撃沈。よし、そしたら残りをですね、仕留めていっちゃいましょう。正規空母ワスプ型のものを撃沈してます。さあ、では残りですね、なんとしても残りの戦艦部隊も仕留めていきます。金剛比叡中派か。敵は戦艦2隻大破、従順1隻大破。ヤマトが出ていけばやれそうだな。ヤマトの一方的な攻撃でね、仕留めていけばいいですが、ヤマトが中破。敵はよし、戦艦3隻撃沈。これは大きいね。まあ、ただヤマトはどっかで直してあげなきゃいけないな。続いてラバウルに敵艦隊接近。巡洋艦4、駆逐艦1。さらにこの後空母2隻敵艦隊迫ってるんでね、ラバウルは防衛しつつポートモレスビーも攻撃しなきゃいけないっていう、かなり難しい戦いになってきましたね。まあ、ただ敵の戦艦3隻、空母1隻、これをミッドウェーで撃沈できたので大きいね。ミッドウェー海戦、まあ、これがある意味新しいこのゲーム上でのミッドウェー海戦、まあ、そう呼んでもいいと思うんですけど、このミッドウェー海戦のね、戦いで、まあ、一応の戦果を得ているので、傷ついた戦艦ヤマト以下、損害を被った艦隊は一度戻しましょう。でミッドウェーの方に早く基地航空隊をね、進出させたいとも思います。まあ、そのあたりが、進んでくれば、ミッドウェーから先ハワイ攻略っていうのがね、見えてくるんじゃないのかなというふうに思いますね。はい、ではいい時間になりましたので、今回ここまでにさせていただいてですね、次回またこの続きをプレイしていきたいというふうに思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想やあとアドバイスですね、いただければ嬉しいなと思います。それとチャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。